2023年1月に起きた衝撃的な事件、回転寿司チェーンスシローで醤油のボトルなどを舐める迷惑動画が拡散され大問題となった。これに対し回転寿司チェーン最大手のスシローが醤油ボトルの注ぎ口をペロペロ舐めるなどの迷惑行為をした少年を相手取り、損害賠償を請求する訴訟を起こしていた。請求額は6700万円。しかし少年側は請求棄却を求めて争う構えで、いくつかの争点では真っ向から反論する姿勢も見せている。少年側から提出された答弁書から明らかになったその驚くべき内容とは。世間を騒がせたあの事件のその後、裁判を控え現在の状況を世間の声とともに紹介していく。少年側の答弁書の導入には5月11日に提出されたはじめにと題し、このような記載があった。本件訴訟は被告の迷惑行為に端を発している。被告は現在も反省の日々を送っている。以上を前提に、被告は本件訴訟手続きを通して法的に適切な解決をするために以下の主張をすることをご理解願いたい。スシローが本社のある大阪地裁に少年を提訴したのは3月22日。訴状によれば、今年1月3日少年は友人と連れ立って岐阜県内の A 店に来店。その際、醤油ボトルの注ぎ口や未使用の湯飲みを舐め回し、また回転レーン上の寿司に指で唾液をつけるなどの行為を働き、その様子を友人が撮影。1月29日、この時の動画が SNS 上で拡散され、一連の騒動へと発展した。これにより客足が遠のき、同31日には親会社の株価が 5% 近く下落し、1日で160億円以上の経済的価値を失ったとスシロー側は訴える。また訴状には各店舗の衛生管理に疑念を生じさせ、多くの客に著しい不快感、嫌悪感を与えたと記し、衛生管理面での信用が損なわれた点や醤油ボトルの廃棄費用なども含め、計6715万1970円の損害賠償を少年に求めた。対する少年側は答弁書で、まず動画の拡散について、被告は本件友人との間でのみ本件動画に関する情報を共有する意思だった。まさか本件動画が第三者に共有され、さらには拡散することまでは予想していなかったと主張。スシロー側が一緒に来店した友人を介して拡散されたと指摘したのに対し否定した。そして友人が別の友人に動画を送ったことまでは認めたが、その別の友人も拡散していないと主張。最終的に拡散させたのは某有名インフルエンサーであるとした。被告は友人が言った動画撮影を第三者に共有する行為を幇助していないし、その意思もなかったとする。そしてスシロー側が訴える客数減少についても、回転寿司業界は競争が激しい。仮に客数が減少していたとしても、問題店舗の立地を踏まえると減少の原因が他店との競合にあることも考えられると述べ、スシロー側の主張には根拠がないとした。この答弁書の内容に対し世間は、弁護士側の主張は完全に焦点をずらしており、こんな主張をしているようでは反省が感じられないし、反省してるって言えばいいやと思ってるとしか思えなくなる。意思の有無にかかわらず、その行為を撮影したことが悪いんです。学校を辞めたのは学校と本人の問題です。他人に多大な損益を与えたのは本人の行動ですよ。何を開き直ってるんだ。少年自身が行為者であると自ら認めながら、その反省を日々行っている。学校も退学し、社会的な制裁を受けていると。請求棄却を求める根拠にはなっていない。詭弁と自己保身を被害者に主張しながら逆質問するなんて、口だけの反省をし、被害者にさらなる苦痛を味合わせることはあってはならない。このような行為をし撮影すれば、ネットで拡散し、会社スシローに莫大な損害を与えることは通常人であれば予想できますし、そもそも今回の事件はネットに拡散して騒ぎを大きくすることを最初から目的としていたケースと考えられ、少年たちには故意があると言わざるを得ません。少年側弁護士は少しでも減額したいがために強弁をなしているのでしょうが、何の反省もしていない被告に対し、裁判所はしっかりと高額賠償を認め、先例を作っていただきたいと思います。スシロー側も変に和解することなく、
徹底抗戦してほしいと思います。そして少年側の反論はさらに続く。動画の拡散騒動を受け、スシローが醤油ボトルの廃棄などに追い込まれた点について、迷惑行為が行われた席は特定できているのだから、口をつけた醤油ボトルの効用が害されたことは間違いないが、全ての醤油ボトルの廃棄入れ替えを実施した理由について釈明を求めると逆質問したのだ。また他店舗にも波及した衛生管理面での信用失墜に関しては、問題店舗以外で衛生上の問題は発生していないとして、客が店舗に行くのを控えることは消費者の極めて主観的な心理状態であって予見可能でないと指摘し、少年に問うべき損害でないと主張した。その上でスシロー側の訴えは被害自体も抽象的であり因果関係も不明であるとし、少年の迷惑行為によって訴状で主張されるような損害にはならないと考えるとの言葉で答弁書は終わっていた。高校退学を余儀なくされたとか、どうして彼が被害者みたいな扱いになるのかちょっとよくわからない。そもそも迷惑行為を動画に撮った時点で面白がっているのは明らかで、悪意がないとは言えないし、いずれ拡散するのは予想できたはずだと思う。真っ向から反論するなど親の話と違って反省しているか疑わしく感じられる。スシローの主張の方が説得力があり、頑張ってほしいと思いますね。応援しています。被害者より加害者の権利の方が重んじられるようなことがあってはならないと考えます。社会的制裁を受ければ罪が問われないと、いい加減な弁護士ですね。小学生じゃあるまいし、よしあしははっきりとわかる年齢です。しっかりと反省し、自分の犯した軽はずみな行動が利用客にどれだけ迷惑をかけたのか、店舗に与えた損失は大きいと思います。むしろ6700万で済んだのだらか受け止め反省するべき。高校は義務教育ではないから無理に行く必要ありません。この子や親に頼んで通学してもらっているのではありませんので、やめたくないなら多くの生徒がしているように退学につながるような行為をしなければ良いだけです。なお義務教育では行くことは悪いことだけではありません。別の高校を受験して合格すれば再び高校に行くことができるチャンスがありますので、勉学に励んで知識と知恵を身につけて賠償金を支払う礎にすることができます。どん底から這い上がり努力し続けることができる人であればですが。厳しい判決を望みます。軽ければこの程度で済むのかと、法が犯罪にお墨付きを与えることになり、ふざける輩が増えます。いたずらという軽い考えから始まった行為なので、これはいたずらではなく異物混入のような重犯罪として世間に認識させないといけません。裁判記録には他にも、騒動後の少年について高校の退学を余儀なくされるなど平穏な生活を送ることが阻害されるようになったとの記載もあった。反省の意に加え、すでに社会的制裁も受けているといった主張が読み取れる。一方のスシロー側も強気の姿勢は同じだ。迷惑行為を防ぐため、スシローは全国の店舗でレーンとテーブルの間にアクリル板を設置する対策を進めている。これに伴い今後9300万円程度の損害が生じる見込みであり、損害の発生を踏まえて請求を拡張する予定であるとの言葉で訴状を結んだ。肝心の裁判の行方だが、提訴から3ヶ月近く経つものの、第1回公判の期日は未だ確定していないという。裁判の行方は今後の飲食業界の安全がかかった裁判だ。私たちが安心して食事ができるようにするためにも、正しい判決が下ることを願うばかりだ。